はい、ガトール。おっと、これは振り抜きました。これは右中間真っ二つに割ります。さあ西川は三塁を出て帰っていきます。さあファイターズ4番近藤のタイムリーヒットで6回の裏先制です。おっと、これは残ります。さあ長打になりそうです。2アウトから近藤はファーストを蹴ってセカンドに悠々と到達、スタンディングダブル。さあ近藤3試合連続ヒット、明日につながってくる一本になりました。で近藤はしっかりと捉えた感じはありますが、このヒットになります。さあ長打になりました。近藤圭介はファーストを蹴ってセカンドへ。さあ初めての長打が生まれました、ファイターズです。近藤が初球打ってセンターへのヒットを記録しました。ファイターズ初安打。また出ます、近藤。今度は左中間に転がる近藤、二塁へ向かう。楽々ツーベースヒット、今日2打数2安打。この打球がセンターの前に弾んでいくと、西の三塁キャバを抜ける、バックホーム回帰でさあどうか、タッチはこれはアウト。打球はセンター後方、下がって普段下がって頭で越えた。近藤は二塁を回って止まります、ツーベース。ライトへ、1人ホームイン、ファーストランナーも3塁へ。近藤タイムリーヒット3点目。近藤今日3安打、3対1。ここでピッチャー交代です。ヒットがなかったのは1試合だけ。引っ張ってライト線、これは長打コース。この近藤バードと止めることはできません。三塁に向かっていく、スリーベースとノーアウトランナー三塁。ここは近藤がよく走りました。そうですね、あのライト杉本選手もね、ちょっと緩く感じたかなっていう感じがしましたけどね。その隙を突いていきます。ナンバーワン一二塁間破った。ワイドランスト。やっぱりチームの初安打は近藤。そういう。これはタイムリーヒットになりますか。セカンドランナー松本がバックホーム帰ってきました。近藤はセカンド。タッチはセーフになりました。セーベースヒットやセーフヒットで送球ヒットということになりますかね。しかしファイターズ先制しています。4番近藤の9試合連続ヒットがタイムリーヒット。これはですね、2アウトランナー2塁なので、